ドジャース大谷翔平や山本由伸を柵オフに逃したとして、ジャイアンツ地元紙が嘆いている。ジャイアンツファンにとって2番目に悪かったことは、柵オフにドジャースが大谷と他のスター選手数名と契約したことだった。そして一番最悪なことが、今、起きている。大谷をはじめとするドジャース新加入選手たちが、大好調であるということだ、と言及した。さらには、ドジャースと収支がトントンのジャイアンツの差は劇的に見え、大谷は並外れた打撃力を見せている。しかし一方で、ジャイアンツのトップ契約選手、イ・ジョンフは肩の問題で離脱中、などと2チームを対比して現状を説明した。他のチームが補強した選手がうまく稼働できてない点を考えても、ドジャースの補強は今のところ大成功やな。グラスノー、ヘルナンデスは予想以上というしかないで。怪我人が少ないのもやはりドジャースの強みでもあるな。大谷の後払いや山本の初年度の年俸を 7.5 億円に抑えてたり、レオスカーとは1年契約だったり、莫大な投資をしつつ、やりくり上手なのがドジャースや。大谷獲得に向けて指名打者枠を空けてたこともあるし、長期的なチーム運営ができてるよな。ドジャースは戦力が厚い分一人一人の負担が抑えられてる感じな気がする。誰かが無理するところまでしなくてもなんとかなるから、怪我のリスクが抑えられてる印象や。勝ち星もあって、打線をローテーションで休める余裕ありそうだもんな。オラクルパークがスカスカなのが寂しい。一塁側はほぼドジャースファンだし、ジャイアンツは根本的に補強がうまくいっていない。大谷が言っただけではドジャースに勝てなかっただろうな。大谷は賢い判断をしたと思うで。金をかければ全てがうまくいくってものでもないけど、金をかけなきゃ勝負のスタートラインにすら立てないんなら、投資するしかないわな。嘘か誠かスポンサー増えたりやら動員増加で、大谷選手の年俸分はペイできるって報道もあるし、必要な経費を適切に突っ込める経営陣のファインプレーやろな。ドジャースは取った選手たちがほぼみんな活躍してくれてるもんな。